始まります。こんばんは。年が明けまして、我々が、はい、公の場に、登場するのは今日が最初となりますね。あ、そっか。2016年、いよいよ我々も始動いたしました。ビドローズの4人でございます。こんばんは。今年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。家庭やら家庭やら、またあの新春特番としてですね、いろいろと、うん、お便りをいただきつつ、なんと、ね、今年も頑張っていこうじゃないかということで、はい、去年書き初めしたのを皆さん覚えていますでしょうか。毎年してる？毎年やってるよね。あ、そんなことないかな。いや、毎年やってるの恒例になってるんですが恒例ですよ。さあ、今年もみんな一文字ずつ書きましたので、はい、書きましたね。一人ずつ今年の抱負をですね、はい、今日のメッセージテーマでもある今年の目標、はい、目標、うん、目標漢字一文字我々書きましたので、はい、発表してもらいたいと思います。では、はい、小島くんからお願いします。私からじゃあ行かせていただきます。今日疲れた顔私びっくりマークが頭の上に見えた私はですね、なんだこの汚い字は象形文字みたいだよね腐った丸文字まあこれは角と読むんでしょうか、角と読むんでしょうかね。はいはい、角ん？角って？角ってここ、あ、いいのか。いいんだよ。そうだよ、いいんだよ。ここ突き出てた。突き、いや、ま、間違えたんじゃない？あ、角は角って突き出る、ここ。いや、出ない。角はね、いや、そうなんだけどね、うん、なんか理由があるんですか、これに今考え中いやいや、とりあえずね、どうしようかなはい、まあ、ちょっとその由来は、角ってまあ角張ってるじゃない、はいはいはい、だから、うん、あのもうちょっとこう丸い字にしてですね、今年はこうできるだけ角が取れた人になりたいと。おう、うんうん、おなんでその静かな感じ。いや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 あ、そうなんだと。そんな尖ってはいないよ、まあ、小島ちゃん。角が取れいや、まあだからね、ほら何に関してもこう怒りっぽかったりとか、うんうん、すっけんどんになったりとか、うん、ちょっとしたところでなるときはあるじゃないですか、人として。もうなんか早速メグライアンにいろいろ怒ってたみたいな。そうそうそう今日早速もうダメダメなんだけどね、ちょっと角が取れていて、はい、しかもなんかまたなんかやらかしてね、言いよう残し物があるだろうなっていうのはご愛嬌ということで、うん、この真ん中の線を愛嬌じゃねえよ、一本出してみたんだよね。スケジュールをちゃんとしようね、今年は。そう、そういうところもね去年もそんなこと言ってなかった。スケジュールはまあ毎年だよね。で、その角のなんか月なんか出てるのはどういう意味だから、これはそうやって角がね、こう角を取る、まあ努力をしなきゃいけないわけだ、うん、ね、まあ、目標に立てるってことは。でも努力がしていてもどうしてもダメな時あるじゃない今日みたいにさ、うん、それがこれかなっていう。
要するに間違えたんだね。間違えた。要するに漢字検定0級。まあつまりそういうことだよ。うん。なるほど、ありがとうございました、はい。ありがとうございます。素晴らしいですね。はい、今日何尖ってたの今日は。今日なんか尖ってるね。今日尖ってんの？俺尖ってるなって思いながら、うん、角って書いてる。で間違えたんだ。そうそうそう。間違えた。まあそのうちですよ。そうですとんがりだね今日は。じゃあこの、はい、ね。し始めから本当に丸くなるように頑張るよ。うん、じゃあ、はい、あつこさんどうですか。はい、はい、私は前。前。前。前田健太の前ですね。はい。え？前田健太って誰だ。前田健作じゃない。前健。前田健太。あ、はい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 。はいはい、前。前向きになろうと思って。後ろ向きだったんだ。今まで私は後ろ向きだったんだけど。後ろ巻き。暗いんだよ、私は。暗いのか。暗いからさ。どちらかというと、ネガティブ思考だよね。暗いからそう、うん、前向きやっぱ前向きな人にはいろいろこう福が来る、ね、うん、運もついてくるし、うんうんうん、競争なのにね。競争が後ろ向きな競争。そうか、この壺売れるかなってそんな感じだよね。この水売れるかな、この壺売れるかなって思ってやめようかな、売るのやめようかな。なるほどなるほど、ちょっと売ってみようかなにしてみようかなってことはね。これは絶対売れるよっていう、うん、これでいこうみたいな。なるほど、ちょっと前向きに今年は進めたい、うん、だから、うん、どうしようかなって言ったら言ってね、うん、前なんか競争様は前ですよ。スポーツの試合みたいな前でもちょっと言い方によってはカチンってまたなんか角が気をつけてくださいね。みんなで補填し合う感じ。2人でマイナスじゃん。反省です。すぐるくんはどうですか今年の。我が輩元です。じちっちな多い元、味の素の素。味の素の素。めぐさんが、前も素って書いてなかったって。またダメだよ、2回出しちゃう。後出し、後出し。まあいいか、誰も覚えてないから、まあいいか。大丈夫、去年大丈夫。去年、いや、なんかもう全然あれ、今年、去年だっけ。成長がないんだよ、成長が。まあ引き続きってことなの。成長がないんだよ。だって別に続く、また続く、今年も続く、今年も続く、続く。なるほど、引き続き。それどういうことなんでしょうか。いや、初心を忘れずの。なんか忘れないで。去年も同じこと言ってたよね、絶対。忘れないでよ、初心。初心もう忘れてるけど、ね、忘れてない。忘れたかも。初心忘れたかも。あと味の素のようななんか、うん、化学調味料的な味を出すってこと。いや、化学調味料の力を借りるってこと。はあ、はあはあ。すぐるさんはでも去年浮くって書いてあったね。あ、じゃあ違った。あ、そっか、浮くだ。お前ら違うんだ。お前ら。なんか書いたような感じなんだ。お前ら。お前ら。書いたような感じがしてただけだ。あ、そうそうそう。すぐる、そうそうそう。お前ら覚えてねえのに。あ、そうだった。すぐる、そうそうそう。すぐるの巣だね。すぐるの巣。ね、はい、じゃあもういいですか。はい、あ、いいです。あ、いいの、それすぐるの巣いいらしいよ。あ、そう、はい、来年も続く。私はもう私はこんな感じで。なんすか、なんすか、なんでしょう。耐えるという字。耐える、耐えるという字。忍、はい、じゃね、まあ、こんなメンバーに囲まれてね、うん、それでも耐えていこうと、すべてにおいてね。どういう意味だ。いや、こんなリーダーで耐えてるよね、私たちも。そうかもね。そうだよね。前向きとリーダーでさ、言えばこういうよね。前向きと角がなんか言ってる。本当に今年スタートあんまり良くない感じになっちゃってね。ちょ、ギスギスしてるね。ギスギスがすごいね。しょうがない。耐えていきましょうよ。ね、いろんなことに。もう辛抱する。辛抱する。ね、辛抱ですよ。辛抱で角が立たないように折れます。ないよ。いや、もう同じ意味だよ。耐える、耐える、辛抱するっていうね。はい、まあ、こんな感じで。そうですね。私はじゃあこの、ね、はい、一文字忘れずに、はい、忘れずに、ね、いきたいと思います、ね。そして皆さんから、メッセージをね、たくさんいただいております。今回もありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ早速お便りの方を紹介していきましょう。はい、はい、1-1。はい、はい、小島君、はい、お願いします。さあ読みますよ。ビドネームタカさん、お
ありがとうございます。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今年も新春生配信ありがとうございます、はい、ありがとうございます。先月は榊泉さん小判ザメツアー最終日12月13日のセブンスフロアライブに参加させていただきました。はい、はい、オープニングアクト4曲に泉さんとセッションしたり仮ホテの計5曲もたっぷりご披露いただき、ドライ&メローの中でも特に好きな曲ばかりで大変嬉しかったですと。はい、それは良かった。良かった。男子から受けがいいというエンドロール、うん、私も好きです、うんうん、共感できるに、男子票1票を入れたいと思います、はい、ありがとうございます。今日はご披露いただけるのでしょうか。さて、今日はやらないかな今年のじゃなくて今回のテーマ、2016年の目標ですが、とりあえずずっと出しっぱなしだったクリスマスツリーを片付けることです。うん、ほうほう、まだ出してたんだね。年末に大掃除を頑張ったはずなのに、うん、玄関にそびえ立つ自分より高いクリスマスツリー。お、すごいね。自分より高い。タカさんはやっぱね、うん、家族子供さんがたくさんいるからやっぱでかいの作ってんじゃない。毎年すごいね。玄関に置いてあるんだよ、うん、ね、うん、すごい。なぜって感じですが、東大元暮らし、いや上も暗いってやつです、うん、どういうこと。上にも上にすげえでかいのがあったのに、うん、気がつかなかったって。そうそうそう。あ、なるほどなるほど。しかしこれはこのメールを書いている最中に片付けることになり無事解決しました。そうですか、急に目標達成です、はい、次なる目標、仕事をためないです、うん、やらないといけないこと、やりたいことは山ほどあるのですが、うん、自由になる時間は限られ、いつももどかしさを感じています、うん、あれこれ考えているうちに時間だけ浪費して結局何もやらず先延ばしすることもしばしば、うん、私の先輩で忙しい職場に異動になった際、うん、今日できることは明日やればいいという名言をおっしゃっていた方がいました。なるほど、うんうん、ただそれを繰り返すと借金で首が回らない状態に陥るので、うん、やっぱり仕事は溜め込まない方が良いです、うんうん、そしてこのメールを打っているのもリハド当日未明でもっと早く書くんだったと後悔しています、うん、いやただもう早い方ですよ、高さんは割と早い方です。すごいね、私にとって永遠のテーマですと。はい、それでは今年もよろしくお願い申し上げます。よろしくお願いします。お願いします。推進があります、はい、推進、昨年の豊橋 EMC イベント翌日に、はい、私は東京で資格試験があったのですが、うん、ありましたね、うんうん、言ってましたね、はい、昨年末に結果発表がありましたと、はい、合格しましたと。おお、すごいね。ありがとうございます。すごいね、前の日名古屋でライブ見せたよね。ね、うん、落ちたら今年のイベント行かせてもらえないんじゃないかとヒヤヒヤしていましたが、受かってほっとしております、うん、前回のリハドお便りで触れさせていただいたのでご報告までと。はい、おめでとうございます、はい、もういいこと続きじゃないですかね、うん、よかったよかった。ライブも見れたし合格したし、うん、ありがとうございます。合格するとなんかまた給料が上がるのかね。なんでそういうことを言われるんですか。まあそういうことなんだよね。そういうことだよね、うん、そういうことなんだ。楽しみだな、うん、楽しみだなってこちらじゃ何もない。お待ちしてますよ、うん、またライブに今年も来てください、はい、お願いします、はい、では1の2の方、はい、おはいはい、こんばんは、ともです。おこんばんは、はい、大阪のともさん、はい、これを書いている今は全国的に大寒波が来ている1月24日なんですが、うん、皆さん大丈夫ですか。でも西の方が大変だ。そうだね、テレビで見ると大変だけど、ね、東京は ね、 もう溶けてるよね。穏やかな晴れ日ですよ、うんうんうん、新田くんもそろそろ免疫も切れ、はい、熱出したりしてないかなとか勝手に親戚のおばさん並みに気になったりしています、うん、ありがとうございます。それが全然引かないんだよね、風邪を。引かないんだ、うん、元気です。割と薄着だからいいのかな、うん、うん、忙しい日々体調気をつけてくださいね。はい、はい、で今回のお題2016年、はい、私の目標ですが、はい、私の目標は寝落ちをしないです、うん、うん、とりあえずどこでも寝れる体質で、
運転中目が開かなくなり、うちに車止めて寝たりしてたんですが、うん、後ろから車突っ込んできたら危ないからやめろと言われ、うん、頑張って帰ってくると家の駐車場で寝てしまう、うん、家に着いてるんやから家に入れと言われ、うん、入って椅子に座るとそのまま寝てしまう、あ、とりあえず先に風呂に入れと言われ入ると湯船で寝てしまう、あ、まあ、今年に入ってもう数回やっているので目標達成はないんですが、はい、達成するだけが目標じゃないすごいいいね、達成するだけが目標じゃないって名言だ。回数を減らすを目標に日々いろいろ頑張ってみます。おちなみに一番やめた方がいいのは湯船で寝るです、うん、お湯が水になってしまい冬は本当に危険です。そんなに、なるほど、そんなことになるんだ。そんな寝ちゃうんだ、すごいね。なんか体が水吸って体重が2キロぐらい増えますとかそういうんじゃないんだね。そんなもっと現実的な問題が持ってる。スポンジかいあんた。吸うじゃんこう人をね、吸うんだよ。いいよ過ぎて。さあどうぞ。先日それやって寒くて目が覚め、うん、あら危ない、寝落ちるなら部屋やなと思い、うん、どうしてもそうかそうか、大阪の人はそういうとこ違うね。寝落ちするなら部屋やなって部屋で寝ちゃうみたいな。寝落ちが、どうしても目が開かないときは寝てから風呂に入ってます。寝てから、うん、あ、はいはい、いいけどね。っていうか寝落ちしない方法って何かないですかね。眠気を覚ます方法を教えてほしいです。ってことで2016年もよろしくお願いいたします。お願いします。しかもね、寝落ちの大家である小島ちゃんに聞いてみるしかないですね。そうだね。寝落ちといえば小島だもんね。その風呂以外はね、すごくうなずけるね。あ、そう、やっぱり。小島もよくやるよ。もう聞いてるとき、立って聞いてたもんね。そうそうそう、俺も俺もみたいな。いいとこに気が付いた君、うん、寝落ちしないのはもうね、立つしかない。あ、そうなんだ。座ったら落ちるから、もうね、本当に落ちそうだと思ったら立つしかないんだけど、車無理だから、もう車のときはもう割り切って、やっぱり眠くなったらそのとき寝るしかないと思います。なんか、コンビニとか。コンビニの駐車場とかでね、そうそうそう、あの道端にこうね、止めちゃって、ちゃったら危ないけど、うん、ちゃんと駐車場のあるところでもう止めてガッと10分でも20分でも寝る、うん、それが一番。メグライアンが渋い顔してますけどね根本的に運転しなきゃいいんじゃねえのかっていう。もうね、いや何度酒を一緒に飲みながら落ちた小島を見てきたことか。あれはもう耐えられないんだろうね。そうそう、私あんまりわからないんだよ ね、 その、耐えられないって。あ、分かるんだけど、うん、あのお風呂で寝落ちとか分かんないかな。お風呂で寝落ちは俺も分かんない。あ、え、お風呂で寝落ちはやったことがない。お風呂以外は分かる。あ、分かる。お風呂以外は分かる。お風呂さんはその上を行ってるってことだよね。そうそうそう、先輩先輩、寝落ちの先輩寝落ちの先輩寝落ちの大家はトモさんだったんだね、うん、まあ、誰も相談に乗れないですので自分でなんとか頑張っていやいやいや行きましょうよ。なんか、ね、そうだね、まあ、規則正しい生活をするしかもないよ、うん、俺はそう思う。しても寝るんだってメグさん曰く、ね、あの平均睡眠8時間とか取れる人が羨ましい、ね、起きちゃうもん4時間ぐらいでそりゃ眠いね、うん、そりゃ眠いわ。みんな寝れるんだ。寝れる、8時間寝れるよ。すごい重めの2楽器持ってるから、ね、曲行こうかなと思って寝落ちの話が終わんないから。じゃあ今回リクエストはもらってないんですが、ちょっとあれだね、あの久々にやる曲をね、そう、うん、やってないの練習しようかって。そう、リハだからねこれ。みんなちょっと忘れてるけどリハーサルですから練習に付き合ってもらって、うん、ね、勝手にね、あのこの曲やろうかって決めてきたね、はい、我々のあの一つ前のアルバム、今ドライ&メローというニューアルバム出てますけど、一つ前が青の時代というアルバム、ベストアルバム的な新曲も入った、ね、新曲は2曲入ってたんですね。そうです、青の時代っていう曲と5000 days という隠れた名曲と俺が呼んでる曲がありまして、あれだよね、このベストアルバムに入ってる新曲って、うん、結構なんていうの、隠れた存在だよね。そうだね、だいたい隠れるよね。なんか隠れることよね。すげえ隠れてるもんこれとか。でだって掘り起こしたから今回。そうだね。ちょっとじゃあその5000 days っていう曲を掘り起こしたって。久々にリハしてみたいと思います。
ではいいですか。はい。ありがとうございます。5000 days 5000 days 提供をお送りしました。days さあ、ツイッターの方も、Twitter の方も、ダンさんが好きな曲、トモさんもこの歌好き、約2名好きだと言っているけどね。いやいや、ありがとうございます。その後、小杉さんとか、いろいろ、染舞さんも、ほうほう。トモコファイトとかね、トモさんに対するエールを送ってますね。トモが寝るな、ね、さあじゃあ、はい、次のお便り行ってみましょうか。次のお便り2-1、はい、はい、俺今日一番目多いね。はい、小島君。はい、ビードネーム
ひろしアット鈴木ひろしって書いてある。はい、鈴木アット鈴木ひろしさん。AKA 鈴木ひろしさん。ひろしアット鈴木ひろし。鈴木ひろしアット AKA ひろし。AKA ひろし。はい。ビードーズの皆さん、めぐさん、あらたくん、改めまして、明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。EMC のひろしアット鈴木です。あっという間に新年が明けてか。でもなんかあれなんだね。そこでもうダジャレが入ってんだね。受けた。あっという間にっていうところでね。あっという間に新年が明けて1ヶ月が過ぎようとしていますね。そうですね。そうですね。今年もこんな感じであっという間に過ぎていくんでしょう。うん。そのあっという間の1年間の中でも今年のビードローズは例年とは一味も二味も違うような気配がしていますがいかがでしょうか。かっこ笑いって書いて。なんで笑うの？いかがでしょうか。違っててほしいですよね。今年のビードローズの皆さんの目標をお聞きできるのが楽しみな今回のリハードです。ですね。ですよ。はい。もうね。はい。感じで。ね。これこれ。はい。間違いたちを堂々と出す。もちろん。僕と EMC 設計にも2016年の目標があります。角っていう字を出してきました、ね、はい、はい、2016年僕の目標、全然面白くない目標なのですが、うん、1年間大きな怪我や病気をしないように健康に過ごす、うん、そうね、そうですね、うん、やはり健康でないと仕事も趣味も音楽も楽しめません、うん、そして僕の周りのみんなも同じく健康でいてほしいという願いも込めています、うんうん、チームビードローズの皆さんもとにかく健康でいてください。はい、カオルさん、スグルさんは年齢的にも特に気を配ってくださいませよ。かっこ笑い。同年代としてのエールを ね、うん、ね、ありがとうございます。そして2016年 EMC 設計の目標、はい、ね、EMC 設計, EMC 設計、はい、いつもお世話になっております。お世話になってます。目標、いいミュージックやるぜカモンオン2016開催、はい、と目標ということで、はい、はい、ね、このイベントは僕の中で本当に特別なのです、うん、2016年のいいミュージックも、楽しく特別なイベントにしたいのです、うんうん、そうですね。その際、本当に大変なのはビードローズの皆さん、特に渡るさんなのでしょうが、かっこ汗って書いて、ここは汗、ね、そうですね、去年は大変だったな。ね、まあ、でもおかげさまで素晴らしい PV が ね、 ね、もう広しいプロデュースの、ありがとうございます、ね、広しいプロデュース、はい、はい、ぜひ、今年もこの特別なライブイベントを開催できるよう、はい、我々も全力で頑張ります、はい、そして今までに EMC のライブイベントに参加してくださった皆様にもご協力と応援をお願いします、うん、皆さんの応援が何よりの力になりますね、はい、うん、e ミュージック以外のライブイベントや映画上映イベントも企画してまいりますので、はい、今年も EMC で遊んでください、みんな健康で濃ゆく楽しい1年にしましょう。今年1年よろしくお願いいたします。お願いします。ありがとうございます。ひろしさんには今年もお世話になりそうです ね、 ね、そうだね、本当健康気をつけてください、うん、e ミュージック、ね、お互いにね、e ミュージックも今年も実は開催はね、やることは決定してまして、そうなんです、まあ、これからね、うん、まあ、日程はまた今度ですけれども、うん、今年後半戦どこかでやりたいなと、やろうと思ってますので、うん、ますよ、よろしくお願いしますね。お願いします、まだね、内容がちゃんと決まってないんだけど、だって去年以上のことをやれって言われてもできないもん。もう募集する、な、やってほしいこと募集する、募集しようか。ああ、そういうのもありだね。あの、うん、次のリハドとかでね。そうだね。早いな。そっか。早かねえか。次いつだって話だもんね。はい。いいミュージックやるぜカモンは私たちにとってもかなりね。うん、そうだね。あの、うん、ボリューミーな。ライブ。これだね。こんなにね。普通のライブじゃないから。普通じゃない。なぜかというと、あの EMC 設計ね、ご存じない方のために、あの説明しますと、まあ、ホームシアターとかの、ね、設計施工を行っている会社なんですが、そうなんです、素晴らしい、あのデモルームっていうのがありまして、もう本当に映画館みたいなね、すごい、そう、それをどうやって生かして、どうやって生かすかっていうのが俺たちの、まあ、毎回頭を悩ますところなんです。そうなんで ね、 ね、みんなで楽しんでもらって、映像と音楽と、うん、それをどういう風に演出していこうかってね、そうね、募集します。
募集します。募集します、募集します。まあ俺としてはもう小杉さんの飯があれば大体大丈夫じゃないかと思うんだけどね。どうなんでしょうか。まあね、あれはいいね、あれはいい、美味しいよね。もうあれはすごい。まあまあまあ今年もよろしくお願いします。お願いします。お願いします。では次の2の2は今あ私あ寸前できたお便りがまたありますので一つ紹介しますね。うん、これはですねビードネーム神奈川のビードロップさん、ビードロップさん、はい、ビードロップドロップがついてビードロップさん、ほうほうほう、初めてなのかな、初めましてかな、初めましてかな。ビードさんこんばんは。こんばんは。最近めっちゃ寒くなりましたが皆さんお元気でしょうか。寒い。さてお題の2016年私の目標ですが、はいはい、もはや永久不滅の目標と化してしまったダイエットです。ほうほう。一体いつからこの目標を掲げているのか、掲げているのやら、あはは。お恥ずかしい限りです。新たに実現可能な目標も作ってみました。今年はたくさんミードさんのライブに参戦するぞ。およろしく。去年は2回しかお会いできなかったので、うん、ビードさん不足でした。今年はいっぱいパワーを充電させていただきたいと思っております。はい、カリフォテリクエストさせてください。はい、ギリギリでね、ありがとうございます。ありがとうございます。ということでした。ですか。はい、違う曲やっていいですかね。カリフォテありがとうございます。はい、違う曲やります。あれこれ、はい、あそれ読んだ、読んでない、あごめん、じゃあそっちを先に、よろしいですか。2の2の、はい、2の2の、はい、お願いします。じゃあ、はい、ビードマイシカラです。ありがとうございます。いつもありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。疲れてない、疲れてないよ、疲れてないよ、疲れてるように見えるかもしれない。疲れてないからね。ビードマイシです。明けましておめでとうございます。今年の目標は歴史を学ぶことです。ほうほう。急にすごいね今度は。活字苦手なので、うん、とりあえず漫画読んでますが、まあはあ、漫画日本史とか今古墳時代が終わったところです。漫画日本史、歴史のなんか漫画読んでる。漫画日本史面白いんだよねあれね。面白いよね。うん、でもそうだよね、分かるよね、分かる分かる、スッと入ってくる、すごい分かりやすい。あと今年はシンプルにマイペースに行きたいです。モノラルの芯にあるようにありのままに歩き、うん、それが回り道でも喜んで歌いながら歩けるような感じで。おすごい、なんかいいことを言うな。うん、そんな詩だったんだね。そんな詩だったんだよ。あなた無責任に歌ってますね。そしマイシマイペース、はい、そして今年も行きたいところに行って、はい、思いますが、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ストーキングをよろしくお願いします。それもあのマイペースの中に入るのかな。またねタイトなスケジュールにならなきゃ。そうだ、すごいエネルギッシュだよね。エネルギッシュ、そうだね。マイさんはある時は
止まってしまった、止まってしまったみたいですか。みんな止まってたかな。止まっちまった。演奏も止めたよ。これはミリテックかな、はい、お見えたかな、見えたかな、見えたかな。止まっちゃったよ、うん、ただいま、おかえりよいしょ、大丈夫かな。では あれ赤いバラをよろしい感じ、はい、うん、星が
はい、ありがとうございます。赤いバラの、赤いバラでした。でした。関口くんのベースソロ、お楽しみいただけましたでしょうか。いただけましたでしょうかね。はい、では、お便り最後のコーナーいきましょうか。お、はい。はい。掘り起こしええなーって掘り起こしええなええなとも芋掘りみたいだね掘り起こし掘り起こしええな掘り起こしてしまったよ今日は掘り起こしの日ね年始掘り起こしはい3の1の方ですか、ね、はいはい私です4名の方ですコメントずっと待ってたんやリーダーずっと待ってたずっと掘ってんだよはいはい、おかずさんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。全国的に大寒波と襲来ということでしたが、皆さん何もなかったでしょうか。大阪は雪を目にすることはなかったのですが、うんうんうん、今朝といっても昼前、うんうん、たまった洗濯をしようと思ったのですが、うん、洗濯機への水道管が凍結して、あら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 結局、うん洗濯物もたまったままという寒さならではのアクシデントに見舞われてしまいました。水が出ない、うん、なるほど。そういうこともあるんだね、うん、懐かしいね、うん、そういうのね。明けましておめでとうございます。急に来たな急に来たな。おかずふわりです。だいたいね前置きがすごく長いんだよ。今プロローグだった。プロローグ。プロローグさんすげえ長い。そうかそうそうそうそれからこれから、はい、なんかまだ1ヶ月も経ってないんですが、すでに懐かしさ懐かしささえ感じてしまう新春特番という言葉。そうか、まだ1ヶ月ぐらいしか経ってないんだね前回から。ギリギリのお便りでごめんなさい。ああのリハードが新春特番か。そうそうそう。あそうかそうか、うん、はいはい。新年新年一発目のテーマ2016年の目標ですか、はい、ですよ目標という明確なビジョンはないので、うん、抱負に言い換えさせてもらえるなら、うん、私の今年の抱負は真面目にふざけるです。ほうほう。まあ大体いつも真面目にふざけてるけどねおかずさんは。ふわりをオープンして2年ちょっと、はい、今年で46歳になっちゃう予定の私ですが、はい、客観的に見るといいおっさんですので、うん、仕事上では一人の店主ということを、うん、プライベートではそこそこ年を食った一人の男性ということを、そんな困難を踏まえた上で踏まえた上で、はい、はっちゃけすぎて恥ずかしく痛い大人にならない程度にふざけたおっさんを目指し、この今にしかない1年を過ごそうかなと思っております。おうおう大丈夫、その読み方がさ抑揚がないから全然わかんないなんかど こ,、まあ、どこまで行くのかなって切れないんだね、ずっと切れない文章、うん、はい、ふざけたおっさんを目指すそうです。はい、うん、まとめるすごい発症いきなりまとめるつまりそういうことだ、はい、ということは必然的にビードさんに会いに行くのも前年比を上回ることなく間違いないしですちょっと待ってちょっと待って上回ることがないことが間違いないの。上回ることなく間違いなし、上回ることなく間違いなしですって書いてどっちかなどっちかなどっちかなこれどっちかな怖いなこれ。上回ってくださいよ、ね、上回ること間違いなしです。 下回ることはないにしちゃおう。下回ることはないでしょ、考えるだけでワクワクさんです。ワクワク、うん、そんなわけで今年1年よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございま す, いします。ふざけたおじさんが来る場所なんだね俺たちのライブっていうのはねあ割とでもそうかもしれないね。いやいいですよ、そういう人も来てくださいよ、うん、ふざけたおじさんは好きですよ。 大歓迎ですよ、うん、今年じゃあ3年目になるってことですねふわりはね。そうだね、まだそんなかそんなしか経ってないんだけど、ね、去年も行けましたし行けた今年もうね、うん、どこかで行きたいですね。行きたいですね、うん、ね、ありがとうございます。ありがとうございます。今年もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。3の2の方、はいはい、ビードネームビードネームです。東海の友塚さん、はい、ありがとうございます。ありがとうございます、ビードローズの皆さん、すごいメグさん MEG とかいてメグさんこんばんは。誰も反応ない。こんばんは誰か聞いてるすごいなすごい、新年1月から早速リハード配信ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。昨年の流行語大賞の一つがトリプルスリーでしたが、ビートローズは精力的なライブ活動、ニューアルバムリリース、そして渡るさんと敦子さんの第一子アルタ君リリースのトリプルスリーを見事に達成しましたね。そうですね、そうですね、うまい、いや、うまい、うまい、本当ね、うん、実は私もトリプルスリーを達成しましたが、はい、それは内科歯科、はい、これなんて咽喉科通院、耳鼻咽喉科、そう、耳鼻咽喉科の咽喉科通院、うん、という全く喜べない負のトリプルスリーでしたという、うん、はい、昨年以外は、昨年以前は10年くらい病院には行ったことがなく、健康こそが唯一の自慢でした。そう、日本人力士が優勝した頃はから、うん、ずっと行ってなかったところだね。そうだね、日本人力士が優勝しなくなった前回優勝して、ね、と同じ時期、時間帯をね、そうね、時間ね、そう、モンゴルの力士が優勝するようになって10年ぶりだよね、今年ね、うんうん、また風邪を引き始めたとそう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 だそうです。小坂唯一の自慢でしたということで、それを失った今の私はまさにココイチから廃棄された悪徳業者にスーパーに売り飛ばされた冷凍カツも同然なのです。そんな自分を卑下し、そこまで、すごいね、これ。さすがにこのままではまずいとね、うん、はい、私は凍ったカツではなく腐ったみかんでもありません、人間だもの。はい、そうですよ。ズバリ今年の目標は昔の健康な自分を取り戻すことです、うん、そのためには己を磨き、うん、ついでにトイレやお風呂も磨いて、うん、心身ともにピッカピカの1年生ではなく、ではなくではなくではなく健やかな1年を過ごすことが大切だと考えています。じゃあもう一回言って、もう一回言ってもう一回言って、ちょっと分かんなくなっちゃった、うん、トイレやお風呂も磨いて、うん、心身ともにピッカピカの1年生ではなく健やかな1年を過ごすことが大切だと考えています。そうですか。なんかあの変換するとなくて出ちゃうのかな。さっきの前年比を同じ前年比上回ることなく間違いなしです。ではなく、なくがつくのかね。今流行ってんのかな。俺たちがついていけてないだけ、これもしかして。ではなく健やかな一年を過ごすことが大切だと考えていますと。はい、ね、はい、そんな私のリクエストはカリホテことカリフォルニアのホテルをお願いします。はい。はい、ではなく、ありがとうございます。本当に面白いですね、友塚さんのお便りは毎回毎回かなり自虐的なところではなくね、冷凍カツね、冷凍カツ、うん、まあ、そこまであれですけどね、すごいね、悪徳業者にスーパーに売り飛ばされた冷凍カツも当然なんですって、うんうん、いやいやいや、いやいやいや、うんじゃない、頑張りましょう、頑張りましょうね、みんなで頑張りましょうね、はい、はい、健康大事です。皆さん、ライブをね行きたいという、あの今年はライブ行きたいという、はい、あの、はい、あのお便りがいっぱいあったので、はい、ここでライブの告知をさせてください、はい、2月の8日に我々一番最初のライブが決定しました。決定してます、はい、今日はこれテロップ用意してるんですよ。 お願いします。日付大丈夫ですか、今回は。ちょっと待ってね。ちょっと待って、これね、音声、あ、来た、2016年最初のライブが決定、2月8日月曜日、吉祥寺スターパインズカフェ、はい、月曜なんですよね、これライブイベントですね、はい、心の中から、ん、心の、ちょっとこの画面が小さすぎて見えないですけど、うん、4組出演、4組です。今のところ我々はトリを務める予定ですので、なんと、ちょっとおすすめになると思いますが、そうですね、ぜひあの会社帰りなどなど、会社帰りじゃなくても、はい、吉祥寺スターパインズカフェ、久々だよね、カタパでやるの、かなり久々だね、うん、すごい、あの本当に大好きな箱なので、うん、本当に楽しみですね、うん、ですね、うん、これはぜひ来ていただきたいと思っております。お楽しみ、カメラ戻りました、はい、そしてなんかあの、はい、泉さん、榊泉さんね、はい、とまた今年もなんか回るんじゃねみたいな噂が流れておりまして、泉さんのファンクラブの方々はもうなんか知ってるらしいんですけどね、ほうほう、蟹江線にも乗りますし、蟹江線ですよね、はい、
ですよね。小判ザメから変わったのかな。小判ザメですから。変わったのかな名前。いやもうイコールね。イコール。どうだって行きますよ。もうすぐまだ多分2月に入ってからしか言えないって言ってたんですけど。じゃあ言わない方がいいんじゃないの。まだ言えないんですけどね。4月の頭にも、はい、それまたそのツアーとまた別の、うんうん、なんかすごくいい感じのライブが2つ決まっておりますので。2つ。ええ。なんと。まあ今言えるところで言うとあれですね、宇部はもう言えますね、4月23日、はい、はい、西広翔太君と一緒に久々の宇部ビッグヒップ、うん、新しいアルバムを持っていきたいと思ってますので、そうね、はい、うん、そしてその翌日がですね、今、ほぼ決まりかけてるんですが、僕の故郷の岡山の方でなんと、ライブをやろうかなと、今まだちょっと発表できないんですが、2days 翌日もあるぞと、うん、中国地方 2days そうね、はい、行きたいなと思ってます。懐かしいね、懐かしい、うん、その他にも今年はいろいろあるのでね、うん、本当にライブ来ていただきたいと思っております。思ってるやつ、まずは2月8日ね、うん、吉祥寺スターファインズカフェ、よろしくお願いします。お願いします。さて、また、ギリギリで、来たメールなんですけれども、北海道の、うん、北海道札幌のまいさん、札幌にもいらっしゃるんですね。札幌で、ライブを、ヒデシーさんと一緒にライブやった時に、はい、まあ、いつもね来てくれてたまいさんなんですが、うん、まいさんのお母さんからメールをいただきまして、まいさんは去年甲状腺のがんの手術をしたんですね。で、うん、手術が無事に終わって、元気になって、まあ、過ごしていたのですが、うん、舞さんのお母さんが娘が土曜日、うん、先週の土曜日に入院中の病院で倒れてから目を閉じたままの状態なのですが、ビードローズさんに送ろうとしていたメールがあったので送らせていただきますということで、ここからが舞さんがリハドに送ろうとしてくれていたメッセージです。はい、ビードさんこんばんは。こんばんは。去年がんの手術をした北海道のマイです。2016年、私の目標は1年間生きていることです。それから秋には丸山純情クラブで渡さんはじめビードローズの皆さんと再会する約束をしたので、今から会えるのが楽しみです。そうだね。またヒデさんとビードさん、辻さんのコラボみたいな、うん、ここで終わってるんですが、うん、今入院中の病院で、倒れて目を閉じたままの状態ということで、うん、ちょっといろいろ思うことはあるんですが、うん、あの時ね、去年の秋に本当に約束したので、そうだね、また目を開けて、うん、ライブに来てくれることを僕らは本当に祈ってます。祈ってます。乗ってます。そしていろんな人の思い、祈る思いっていうのはきっと僕は届くと思うので、皆さんもですね、ちょっと前さんのことを頭に浮かべてもう一度目を覚ましてほしいと、ちょっと願っていただければと思います。うん、またぜひね、来年会いたいから、まだまだ、ね、来年、今年ね、今年だね、うん、会えるように楽しみにしてるよ。僕らも頑張るんで、うん、一緒に頑張ろうという思いを込めてですね、今日は最後に、また札幌でも演奏したカリフォルニアのホテルという曲を聴いていただいて、今日はそれを最後にしたいと思います。お、じゃあみんなでやろうか。
海ばかり見ていても船は来ない、いいだろう、強がって悪くて一人きり歩いてた夜もあって泣かないで、いつださあ今日も、1時間ちょっとオーバーしちゃいましたね。11時10分になりましたが、そうですね、ね、はい、まあ、ちょっと途中中断があったからね、うん、よしとしましょう。びっくらこいだね、はい、ね、前編後編ということで、お送りしていきましたけれども、うまい、今日は本当にありがとうございました、うん、たくさんのお便り、とにかく2月の8日にですね、うん、そうなんです、ね、会えることを、そうですね、待ってますよ。はい。そして、はい、次回のリハドは、はい、いつやるんだろうな。どうなるんだろうな。いつやるんだろうな。またお知らせします。そう、またお知らせしますよ。そうなんです、はい、うん。不定期ですから。ね。はい。いろいろありますけれどもね。頑張って。そうよ。また本当にね、ライブでみんなに会えること。うん、みんな集まって笑顔で音楽やれることって、これは本当に普通のことじゃないしね。そうだね、今年本当僕らも一生懸命、演奏して
また新しい曲も作ってやっていきますので、今年もどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。そしてリハーサルどうでしょうも、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ね、じゃあお風呂で寝ないように、トモさん気をつけてね。気をつけて。寝落ちに関しては本当に小島ちゃんも気をつけた方がいいよ。俺思ったんだけどさ、今、うん、水風呂に最初から入ったら落ちないんじゃないの？風邪ひくでしょ。じゃあ参考にならないよ。また皆さん会いましょう。会いましょう。はい、ではではね。おやすみ。おやすみ。またね。おやすみ。ナイスリバーブ。おやすみ。またね。生リバーブ。またね。生リバーブ。